皆さんこんにちは、えんみかです。今日は8月の13日お盆の入りですね。皆様いかがお過ごしでしょうか。札幌はですね、今日はすごく涼しい、風が結構ありましてピューピュー吹いてます。で今夕暮れの6時13分なんですけど、お日様が沈むところ、ちょうどこの部屋、西側の部屋で、正面にお日様が見えるんですよね。なのでちょっと日が当たってる感じなんですけれども、今日は5月の8日にチャンネル登録1000人を目指す宣言をしまして、進んできました。でちょうど8月の10日の日、3日前に100本連続の配信を終えたんですよね。その報告してなかったので今日ここでしていきたいと思います。連続100本、5月の、ね、1日からカウントしまして、5月は29本、6月が30本、7月が31本、8月が10本、そして今日までで13本になります。7月の中旬に超スランプになりまして、何を撮っていいかわからなかったんですが、若干復活してきまして、ここのところ毎日動画を撮っている感じですね。で今282人今日の時点でお登録いただいています。ありがとうございます。で、増えたり減ったりなんですけど、1日1人増えたり減ったりっていう感じを繰り返していまして、282人、135人からのスタートでしたから、約150人ぐらい登録していただいたら、100日で150人、1ヶ月50人ぐらいなんですよね。であと残り1000までは、引き算すると282だから728人の方に登録いただかなければ1000には到達できないんですよね。で、まあ、50人として計算していって、もし毎日このまま配信を続けて1ヶ月50人って思うと、あと何ヶ月、728÷50、100本配信してみて思うこと、いろいろ変化が自分にもあったんですね。まずは100本始める前は、宣言するのから始まりました。なんかやりますみたいなことを宣言したらいいよって言われて宣言しましたが、なんていうことしちゃったのっていうこととこからスタートしたんですね。すごい緊張してましたね。ちょうどここのこのところで今とは違う向きで撮影をしていましたね。でそこから皆さんに応援いただいて、こんな動画あるよ、こんな動画チャレンジしてみたらなんていう応援もいただき、自分なりにも企画を考えたりして、できるだけ毎日動画を撮るように心がけてきました。自分の中では意外に動画を撮ることが日常になってきているという感じですね。何でも動画にしようという発想が生まれてきます。今この定位置決まったんですけど、この100日の間に動画のこの一人語りの動画を撮る撮影地が大体決まったっていう感じですね。ちょうどこの私この場所って仕事する机なんですよ。でここで大体取材をしたりとか書き物をしたりとかするようなところで、ちょうど自粛期間に自分のスペースが欲しいなと思って作ったスペースなんですけど、そこで、動画も撮るようになりました。であとね、コメントをいただくようになりまして、でコメントを返してきてたんですけど、いろいろありますけど自分の身に答えなくなったなっていう感じはしてます。であとチャンネル名を遠藤美香から遠美香チャンネルに変更しました。あと音楽なんですけど、オーディオストックっていう BGM の有料サイトで音源を買うようになりまして、というのも5月から5、6、7、3ヶ月間99円で提供してくれる定額でっていうことだったので、この際せっかく100本配信するんだからやってみようかなっていうことで99円でスタートしまして、7月からかな、課金されるようになったのかな。でちょうどもうそろそろ1ヶ月経つ感じですね。あとは動画を撮ること、編集することが大体なんかこう
苦じゃなくなってきたっていうのがあります。でもね、顔出ししなくてもいい動画もあるって決めて、まあ、なんか全然メイクとかしない時もあるんですよ。そういう時は顔は映さないで動画撮ろうと思って開き直って撮ったりとかはしてます。で、何でも動画にしようっていうふうに思ってます。何でも動画にしてリアルな私を伝えできればというふうに思っています。ジャンルはね決めてないので、まだねこんな感じで遠藤美香を見てくださいっていう感じのチャンネルなんですけど、続けている感じですね。1ヶ月50人増でこのまま行くんであれば、あとね 2年はかかるんですよ。だって今280人でしょ、こっからあと700、778って思うと14ヶ月かかるじゃないですか。3年、そんなできるかな。毎日配信はきっと無理だと思うと思って結構弱気なんですけど、できる限り配信していきたいなというふうには思っています。あと私のような弱小チャンネルでなかなかチャンネル登録も増えない、ジャンルが決まってないチャンネルなんですけど、まあなんか思うのが、やっぱりその収益化した時にたくさん本数があった方がいいなっていうのはすごく感じてるんですよね。再生回数も上がるし、見てもらえない動画もあるとは思うんですけど、見てもらえる動画だったら本数があった方がいいのかなっていうことも感じてるので、少しずつでも動画を増やしていった方がいいかなって感じています。で、今後の私の YouTube チャンネルのこと、エイミーガチャンネルのことなんですけど、何も決まってません。で、どうしようかなと思いつついます。で、一つはちょっと今ね企画考えてるんですよね。それをやろうかなって思ってはいます。であとね、今は1000人目指しての月刊エミカみたいなこともやってるので、大体月末ですね振り返り動画撮ってるんですけども、これは続けていきたいなと思っています。そんな感じかな。とりあえず100本連続で配信できましたということをお伝えしたかったので、動画を撮りました。100本でも時間も決まってないしね、だいたい9時から11時の間に配信はしてましたが、最近は翌朝の6時とか5時半とかに配信をしたりとかしてる時もあったし、出来上がってすぐ出すっていう感じなので、まあ、なんかテロップも誤字があったりとかね、いろいろあるんですけど、そんな感じで、クオリティはどうなんだろうと思いながらチャレンジしてる感じですね。ぜひこの先も応援いただけたらと思っています。まあ今後も毎日とは言えないんですけど、ちょっとまた考えながら少しずつですけど、何か決まったらまたこの動画を撮ったりとかしてお知らせしていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録していただいて、遠藤美香、エミカチャンネルをいただけたらと思っています。では今日はこの辺りで終わりたいと思います。どうもご覧いただきましてありがとうございました。バイバーイ。